ヘズニとミディア、あの二人と別れてからどれほどの時が経っただろう。レナスを作った神には7つの名前があると言われています。第1の名は命、第2の名は死、第3の名は光、第4の名が闇、第5の名が未来で、第6の名は過去、そして7番目の誠の名前は神話の時代に失われてしまったそうです。ただその名前は一つの力を表す何かの言葉だったということです。リヒター、あなたの名前に私はその言葉を見つけたような気がします。私たちとあなたは不思議な運命に導かれて出会いました。あなたがいなければ私たちはゼイゴスを倒しカイマートと対決することはできなかったでしょう。ありがとう、本当にありがとうございました。私たちは旅に出ますが、またいつか会える日を楽しみにしています。ジュレーンの空中神殿で俺たちは別れた。俺の名はリヒター、古いルボッツの言葉で再生とか種をまくものとかいう意味だ。古代機械ダルグレンが地上を支配する時代は終わった。レナスにも新しい時代が始まる。チェズニとミディア、二人の若者が今何をしているのか俺は知らない。ただ荒廃したレナスの大地が再び蘇る時、二人とはもう一度出会える。